はい、どうもお疲れ様でございます。ナオでございます。まあ、2017年一発目のハンドガン動画ということでね、東京丸井のね、M&P9、2014年の8月にね発売されたモデルになります。はい、この M&P ね、発売してすぐまあ買ったんですけどもね、私も買ったんですけども、まあとにかくね、ちょっとここ最近のハンドガンでは一番お気に入りかなというね、銃になります。まあ、形がね個人的に好きだっていうのもそうなんですけども、まあやっぱりね、東京丸井さんにはね今まであまりなかったこういった刻印の関係ですね、これが非常に凝ってる。あとは各種のこうギミックっていうかね、例えばこういうとこにもね、ちょっとキラッと見えると思うんですけどもね、いわゆる弾がね、チャンバーの中にこう装填されてるっていうね、インジケーター、弾丸装填のね確認用のこう窓がついてるんですけど、こんなのもね、すごくこだわっていてかっこいいなと。で、実際にね撃ってみてもですね、すごくこのブローバックスピードも速くて、こうすごくシャープな感じでね撃てて楽しいな。で、サムセーフティーとかもね、すごくいい位置っていうかね、カチッとついててね、なんていうかな、911みたいな感じでね使える、まあポリマーオートなんですけども、まあ結構ね触ってて楽しいなっていうね一丁です。で、今回はですね、この M&P にですね、こちらね、これをねつけていきたいと思うんですけど、ちょっとねパッケージ越しなんでよくわかんないかもしれませんけどね、こうやってみるとわかるかな。はいね、これサイトになります。サイト、うん、で、ここにね丸い M&P、ない、ハイブリッドサイトセットということでですね、ようやく手に入りました。このサイトをね今日は取り付けていきたいと、思います。はい、でね、このサイト、ハイブリッドサイトなんですけども、これ東京丸井のね純正パーツになります。このね M&P9 の後ですね、何年だったかな、2014年の12月25日ね、もう2年経ちましたけどもに、この M&P9 の V カスタム、まあ、実銃でいうと V タックっていうんですけども、 V カスタムに標準搭載されたのがこのハイブリッドサイトなんですね。うん、でね、あと取り付けてからね、またよく見ていきたいと思うんですけども、要はね、蓄光サイトと、あとアクリル集光サイトがね、2段構えで付いてるという、非常にこの、そそるパーツなんですけどもね、これをアフターパーツでね、いわゆる他のメーカーさんの部品で買うとすごく高いんですね。高いんですけども、純正で引っ張るとですね、まあ、これがね、お買い得なんですね。で、実際にね、純正だといくらかというとですね、これちょっと見づらいんですけどね、丸井さんのパーツリストになります。M&P、買っていただいて説明書が入ってればね、そこにパーツリストもあるので、後で見ていただければと思いますし、またネットでも検索できますんでね、簡単に、調べることができます。で、この中の、ハイブリッドサイト、まずフロントが、800円、そしてなんとリアが1000円というね、激安のサイトなんですね。で、激安なんですけど、もちろんその性能っていうのは十二分なわけですね。だから、この M&P のね、今までついてるこのノーマルのサイトを、これにね付け替えようという今日は動画でございます。はい、なのでね、作業的には非常に簡単なんですけどもね、今までこう作業中の動画ってのはあんまり出したことなかったんでね、今回ちょっとそれをね簡単にやっていきたいと思います。はい、ではね、早速、この M&P ね、まず、取り付けられるように、フィールドスリッピングやっていきましょうね。前にもね、過去の動画にも、やってるかと思うんですけどもね、フィールドスリッピング通常分解をやっていきたいと思います。このね、オートマチックのハンドガンっていうのは、まあ、メンテナンスするためにね、この上のスライドの部分と、下のね、フレームの部分と、分割することができます。で、大体ね、どの銃でも、
あの容量としては一緒です。あの細かいあの操作の方法は違いますけども、容量としては一緒です。まあ、で大体でこうスライド引いてもらう、ね、でスライド引いてもらって、 M&P についてはここですね、ここにテイクダウンレバーっていうのがあるんですけど、これを M&P の場合は下げます。まあ、メーカーによっては下げたり、このピン自体を抜いたりとかっていうのがありますけどもね。M&P についてはこうね、下げる。90度下げる感じになりますね。下げてもらって、あとは、スライドを前方に向かって、ずらしてね、外してもらえれば、上と下が真っ二つに分かれるという感じになります。はい。リアサイトはね、ここにあの六角のネジがついてるので、これで外せるはずです。ただね、フロントサイトについてはそういったネジがついてない。多分これはね、スライドの内側の方に、何か止めるための道具っていうか部品がついてると思うので、これを外していきましょう。で、このあたりもね、さっきのこの東京マルイさんのパーツリストを見てもらえれば、まあ、どんな風に組み立てられてるかっていうのはよく、わかるはずですね。あとは結構ね、調べるとこういった分解をね、ご丁寧に説明してくださってる動画なんかもあるので、よかったらそんなのもね見てください。はい、そんなこと言ってるうちにね、リコイルスプリングと、アウターバレルね、これを外しました。まあ、アウターバレルをね引っこ抜くとまたインナーバレルとかあるんですけども、まあ、ちょっとこの辺は触らないでおきましょうかね。今度ねインナーバレルもね変えていきたいんですね。このキンキラキンのねメッキが思いっきり見えてるのがちょっと微妙なんでね。あ、今日ちょっとねインナーバレル塗ろうかな、少しね、あまりやっちゃいけないのかもしれませんけど、見た目にやっぱちょっとねインナーバレルがこう思いっきり見えてるの嫌だからね、ちょっとこう抜きましょうかね。よっと、はい、このインナーバレルはねここの部分ね塗っていきたいと思います。はい、でスライドね、今、リコイルスプリングとアウターバレルを外した状態になってますけども、外してもらうとねここに、クリップがねついてるのが見えます。ちょっと暗くてわからないかな、ちょっと照らしてみましょうかね。こうすると見えるかな、ちょっと見づらいかもしれませんけども、ここだな、ここの部分にねクリップがついてます。このクリップをね、外してフロントサイトをはめるという感じになると思います。はい、じゃあね、フロントサイトから外していきましょうか。フロントサイトをね、止めているクリップを抜きましょう。これはねちょっと樹脂製のクリップになってますのでね、あまりこう力をかけて、折ったりしないようにちょっと気をつけて取っていただいた方がいいかな。取れました。ポンポン、はい、これ見えるかな。こんなのがねシーリングみたいな感じになってますけどもね、これをこうなんていうかな、内側からグッとねはめることによって、外れなくなるという感じになってます。まあ、これが大事な部品になりますよね。これもなんかね他の方の動画見ると金属製のものに変えてらっしゃる方もいらっしゃったんでね、まあ、よかったらそんなのもね、ついでに変えてみてはいかがでしょうか。私はまあこのまま今回このパーツはね、使っていきたいと思います。で、フロントサイトがこのまま抜けるんだな。はい、抜けました。フロントサイトがね抜けました。それ と、リアサイトか、はい、それとねリアサイトは、六角レンチで外していきましょう。これもねネジ舐めたりしないように、ちょっとね気をつけて取っていきたいものですね。よっ、舐めそうだな。はい、じゃあね、リアサイトを、取っていきましょう。私ね、びっくりしちゃってね、このサイトの上の方にね、六角穴があったんで、こっから取るのかなと思ったらね、ここに、ね、ネジがちょっと 見づらいかもしれないんですけど、プラスドライバー、プラスのね、ビスが2つあったので、ここから取るんですね。全然説明書見ないでやってた。これを取りましょう。はい、でね、エビス2つ取るとこれが抜ける感じになるのかな。よいしょ、よいしょ、どっちでもいかないと、あ、いてて、はい、抜けました。これがね、もともとついていたサイトになります。
でね、ここから、このハイブリッドサイトをねつけていきたいと思います。いやーこれね、あの前にも去年あたりかな、一昨年か動画にも言ってたんですけどもね、あのいずれやりたいやりたいと思ってたんでね、やっとできるようになった。嬉しい。あ、その前にね、ちょっとサイトの形状を見比べてみましょうか。はい、こちらがもともとついてたね純正のサイトで、こちらが、V カスタムに、標準搭載される、ハイブリッドサイトになります。うん、まあ、高さもね随分違う、こんな感じで、ドットのね大きさはもちろんちょっと小ぶりになってますけどね、あのハイブリッドサイトのがね。でもハイブリッドサイトはね、上が竣工、下が竣工ということでね、非常に、見やすくなってきていると思います。で上から見るとねこんな感じ、もともとのね M&P9 のやつはねもうそのままこう、これ何だろう、亜鉛台脚とかなんかになってるんでしょうか。まあ、あのこのまんまね上がつるんとなってますけど、V カスタムの方のね、サイトについてはそのアクリルのね集光サイト、まあ、上からやっぱり光をこう入れるためにねこういう風に、くり抜かれてて、すごくこうメカメカしくてかっこいいですね。うん、すごいかっこいい。ちょっとね高さもね、あの M&P、 あの M&P9 よりもね V カスタムの方は高さが出てるかなという感じがして、すごくタクティカル感が出てねかっこいいと思います。はい、じゃあ早速ねこれ V カスタムをね、つけていきましょう。どっちからつけたらいいのかな、どっちからつけるのかな、押しついた。あ、ちょっとなんか色合いがでもあれだね、ちょっと緑っぽいんだね、真っ黒ではないんだな、ちょっとね色が浮きますね。これちょっと塗りたいな、これ塗ろうかな、これサイト塗ります、塗る。マスキングテープして、ちょっと塗ろう。で、修行の部分がね、はい、ね、ちょっと急遽、リアサイトね、塗ります。はい。でね、ここの、なんていうのかな、あの、思いっきりサイトのこのドットの見えてるところは、もう全面マスキングしました。で、セレーションもあったりして、こんな綺麗にマスキングできないんで、このまましました。で、上のね、修行アクリルサイトの、このアクリルの見えてた部分は、マスキングテープをね、ちょっと、ぐにゅぐにゅぐにゅって丸めて、ちょっと、爪楊枝っていうかね、ドライバーでこう詰めて、ね、中にこう、塗料が入らないように、簡単にちょっと埋めただけです。はい。で、これを塗っていきましょう。こんな感じかな。こんな感じで。で、塗るのはね、私がいつもお世話になっています、ガンショップ、インディーさんの、ブラックパーカー、これを塗っていきたいと思います。このね、インディーさんのブラックパーカー、塗料がすごくね、あの塗りムラもないし、あの色塗りもいいしね、パパパッと簡単にできちゃうんでね、すごくいいですよ。ちょっと塗っていきましょう。はい、もうね塗れちゃいました。ちょっとね、あの映像の比較ができないんであれですけど、だいぶね黒くなりました。うん、あの画面ではちょっと分かりづらいかもしれませんけどね、あのさっきはねほんとちょっと緑っぽかったんですよね。ちょっとブロンズ、あの青銅の青サビみたいな感じの緑かかってたんですけどね、今度はね真っ黒黒としました。じゃあこれつけていきましょう。インディーさんの塗料ってねすぐ乾くんですよね、まあ、ちょっと早すぎかもしれないけど、で実際もうほんと 2,3 分ぐらいでね、薄く塗ったものはもうなんか大丈夫かなと思っちゃえるぐらいね、ただあのしっかりと乾かしていただくのが一番いいと思いますけどね。じゃあリアサイトをはめていきましょう。はい、リアサイトねつきました。うん、今度は色がこうそんなにまばらじゃなくていいな。次フロントサイト、これフロントサイト金属かな、違うね、樹脂だね。サイトは金属じゃないですね、これも亜鉛台キャストとか、こっちは樹脂製なのかな。うん、でねフロントサイトもちょっとね真っ黒とは程遠いんですけど、これ色の違いわかるかな、ちょっとわからないよねカメラだとね。ちょっとねこっちが M&P9 の純正、
でこっちが V カスタム純正なんですけどね、ちょっとやっぱ緑がかってるんだよな。まあでもこれはちょっとこれでいいか、このままはめよう。お、いい感じだぞ。でこれを内側からはい、フロントサイトがね、つきました。でね、ちょっとフロントサイトつけるときに注意していただきたいんですけども、ちょっと個体差かもしれませんけど、この裏面にね、ちょっと見づらいかもしれないですけど、ここにクリップがついてるんですよね、ここに。ここにね、ここにクリップついてるんですけども、ちょっと見づらいかな。ここにね、クリップが U の字のさっきのシーリングついてるんですけど、これのね、はまりが良くないですね。ちょっと力余ると、この、シーリング自体を真っ二つに割ってしまいそうです。うん。だからやっぱり金属製のものに変えてもらうか、私はちょっと純正でそのままここね、はめることできましたけども、ちょっと気をつけてはめていただかないと、ここの部分がね、ここの部分がちょっと怖いですね。うん。はい。ま、ということでね、とりあえず、フロントサイト、リアサイトともにね、V カスタムのものがつきました。いやー、かっこいいっすね。はい。でね、どうせなんで、ちょっと、フロントバレルもね、塗っちゃいましょうか。インナーバレルね、インナーバレルを塗ってしまいましょう。はい、こんな感じ、ね。ちょっと全部はね、塗りませんでしたけども、ほんの先端だけが黒くなるようにね、塗装してみました。ちょっとこれはね、乾かしましょうかね。バレル組み上げていきましょう。アウターバレルの中に、インナーバレルを入れちゃいますと。はい、今度ね、アウターバレルからインナーバレルが見づらくなりました。ただ今まだティッシュ詰めてるんでね、このまんまになってますけども。これちょっと抜きますかな。はい、これでね、貫通しました。もうほとんどね、インナーバレルがさっきみたいに、キラキラしてたのがね、わかりづらいと思うんですけど。でもね、ちゃんと、インナーバレルの中は、ティッシュペーパーね、貼ったんで、保護しておきました。ほんの外だけね、塗ったっていう感じですけどもね。はい。じゃあ、あとはね、スライド組み込んでいきましょう。M&P は簡単でいいよね。アウターバレルとね、リコイルスプリングをもうセットしましたので、あとは、フレームと一緒にくっつけて、まあ一応交代させて、さっきのテイクダウンレバーを上に上げると。ね、下から上に90度上げて、これで出来上がりました。はい、これでね、M&P、V カスタムの、純正の、ね、フロントサイトと、リアサイトね、こちらとこちら、ちょっと見づらいかな。これをね、両方交換いたしました。ね、元々のフロントサイトはこれ、フロントサイトはこれ、リアサイトはこれということでね。まあ、3ドットのサイト、すごく見やすくて良かったんですけども、やっぱりね、この V カスタムのサイトいいですよね。これわかりますかね？これかっこいいなぁ。すげぇ、全然違う。これちょっと暗くしてみてどうなんだろう。ここ、明るいからわかんないか。ね、ちょっと暗くしてもやっぱり見えるっていうね。うん、下の蓄光サイトがちゃんと光って見えてていいですね。かっこいい。うん。で、やっぱ前よりね、サイトの高さが高くなったんでね、ちょっとタクティカル感がやっぱ出てる感じありますけどもね。で、V カスタムはね、タンカラーですから、タンカラーね、ちょっと嫌だなっていう人も、こういう風にね、ちょっと、V カスタムのパーツをつけるだけでもなかなかかっこいい。で、V カスタムの、本当大きな特徴はやっぱりここなんですよね。タンカラーフレームと、この、ハイブリッドサイトを、が、まあ、売りなわけでね。うん。だからこれはいいと思いますよね。あとはね、例えばグリップ部分とかもね、このグリップ部分をなんか逆にタンカラーにしちゃうとかね。そういうのもありなのかもしれませんね。うん。ということでね、純正パーツをね、購入して、付け替えるだけでも随分見た目も変わってかっこいいかなと思います。パッと見はね、何のこう変わり映えもしない M&P なんですけどね、こうサイトを覗くと、ね、ハイブリッドサイトになってるっていうね、これかっこいいですよね。うん。やっぱね、覗いてていいですね。うん、すごくいい。
見やすい、これは見やすいな、これは見やすいでしょう、これはかっこいいでしょう、ねえ、フロントサイトまで見えるかな、フロントサイトにちょっとフォーカスが、こんな感じでね、こんな感じで見えるわけです。すごくかっこいいですね。うん、やっぱね、この通常の M&P にね、ナイトサイト、これいいと思いますね。ハイブリッドナイトサイトね。かっこいい、いいのができました。はい。物代だけで言ったらね、1800円ぐらいで買えるのかな。ということでね、非常に、カスタムとしてはね、リーズナブルな方じゃないかな。で、それでいて、1800円とは思えないほど、こう、見た目にもね、こう、握った感じにも、満足がいくような、まあ、ワンポイントなんじゃないかな、ね、思います。はい。ということで、本日はね、この M&P にナイトサイトをつけてみたというお話でございました。